俺が生配信で社長が言っとったことをバッって否定したやん。それはやめた方がいいって。別に俺は音楽一本で戦おうとしとるわけでもなくて別に。さあもちろんさ、俺たちの根底にあるものって面白い動画やったり、やっぱ YouTube に上げてきた動画やん。それはもちろんそう。それが俺らの根底にありきのやけん。ドームに立った理由ももちろんそう。社長が面白いことをやってきたけん、ここまで来たのはそう、もちろんそれはそう。でも、炎上は違うっちゃんね。もっとコンテンツが違ったら俺は絶対賛成しとるわけよ。もっと別の面白いことをするんやったらさ、もちろんエンタメ大事やけん。素晴らしいってなったんだけど、あまりにもコンテンツが悪すぎたやん。で、社長は、ああいう人やけん、自分が正しいと思ったことを正しいと思って喋る人やけん、全然あれであっとっちゃけど、俺が、あの時、一番社長に言いたかったことと、社長が分かってなかったことって、最悪じゃ炎上速報やりたいって言って、別にやるのはいっちゃ。いっちゃけど、多分、社長が求めとう形じゃない風になるよって。だって社長がそういう人に見えるわけよ。別に俺は携わっただけってきっと社長は言うと思うじゃんね。でも社長がそういう人の扱いを受けるやん。あ、炎上のなんか暴露の人でしょって絶対に言われるわけよ。社長、世間からそういう目で見られるわけやん。もちろんで、それって社長絶対嫌ないよ。社長が求めとるってそうじゃないじゃん。でもきっとそうなりますよ。世間はってさ、社長がああいうボランティアに募金してとか、うんたらかんたらでとか、世間はどうでもいいやん。社長が暴露しとうことだけやん。それだけが気になるやん。わかる。俺はもともとそういうやつ嫌いなんやけど、でも別に会社の方針でやるって言われたら、俺は黙るわけよ。仕事やけん。別にやりたくないこともやるのが仕事やけんさ。もちろん黙るよ。会社の、あれなら。俺個人的な気持ちはどうでもいいやん。でも、社長ってそういう風に言われると絶対社長が求めとう結果じゃないっちゃんね。やけん、それが見えたけん、断ったよ。いや、絶対やめた方がいいって言って、社長がその人って言われるのは絶対に社長嫌っちゃう。あ、暴露の人でしょって社長が言われるようになったら、絶対に嫌がるけん。って思ったけん俺は断っただけで、そう、別にエンタメはもちろんやるべきことやしね。これは唯一、社長のミスやったのは、音楽一本で食っていけんって言ってしまったことやったっちゃね。あれのせいだよ。それはもちろんミスや。あれだけが微妙やったけ、あれがダメやったっちゃ。もちろん俺は音楽一本で食っていこうと思ってない。けど、あれを俺たちが言ったら終わりなんよ。若者に夢をって言っと、去年の冬ライブで俺たちをアーティストだって YouTube やめるって言っとったやつがアーティストで飯食えんっていうのはミスやったねって、そういう話を昨日社長と差しでやってきて、俺が言いたかったのはこういうことなんですよっていうのを伝えたわけよ、社長に昨日ね。確かにみたいな、それは俺も嫌だっつって、社長もその俺が暴露の人って思われるのはめっちゃ嫌だって言って、やろっつって、嫌やろっつってっていう話を、そう昨日してきて、社長に座って。ので、確かにそれは嫌やなって言ってやろうっつって。あ、でも社長もいや、あの時、俺はアーティスト一本で食えんって言ったのは、俺のミスやったって言ったじゃん、社長も。まあでも、生配信ってあれがあるからな。自分の言葉のミスみたいなあるやん。で、社長ミスったらしいっちゃん。マジでそう、暴露社長って呼ばれるやん。それ絶対嫌やん。ミスならしょうがないと思っちゃうね、俺は。別に、だってミスることってあるけん。でも社長がミスったって分かっとうか分かってないかが大事やったわけよ。それを確認したくて昨日。したら、ミスって言ったけん。あ、ミスならいっかって。ミスって分かってるならいいやってなったわけよね。俺は、そう。別にだって誰でも間違えるし、失言はするやん。まあ別にそれが分かっとんのやったらいいわーと思って、そう。